俺たちのジャパンへようこそ。日本車が世界的にも人気なのは有名な話ですが、実はバイクにおいてもメイドインジャパンは強い信頼を集めています。ホンダ、ヤマハ、スズキ、カワサキは世界4大メーカーと言われ、他の国のメーカーを圧倒しているのです。そんな日本のバイクは性能の比較のため様々なレースに用いられることも多く、ある動画ではハーレー・ダビッドソンの V ロッドとスズキのハヤブサによる対決が行われました。今回はこのレースの結果と世界が認める日本のバイクの凄さについて紹介します。2017年頃、バイク好きのネットユーザーの中である動画が話題になりました。それは乗り物に関する映像を多数公開している YouTube チャンネルホイールがアップした動画で、そのタイトルはハヤブサ VS ハーレー V ロッドドラッグレース。有名バイクメーカーであるハーレー・ダビッドソンの中でも加速性能に優れる V ロッドと世界トップクラスのパワーを誇ると言われるスズキのハヤブサによるドラッグレース対決です。なお2017年9月の時点で両社の現行新車価格を比較すると、 V ロッドが210万3000円から、ハヤブサは160万9200円からとなっています。もちろんグレードや年式のほか、どれくらいカスタムしているかによって詳細は異なるものの、基本的にはハーレーの方が高価なバイクと言えそうです。そして肝心のレースの結果ですが、序盤は V ロッドが一瞬リードしたものの、ハヤブサがスピードを伸ばして華麗に追い抜き、見事ゴールしました。ハーレーはツーリング向きで、独特のスタイルと高いカスタム性が魅力と言われているので、シンプルなスピード対決ではいささか不利だったのかもしれません。動画には土俵の違うバイクを比べて意味があるというコメントもあったものの、多くのユーザーからハヤブサに対して称賛のコメントが寄せられていました。ハヤブサおよび日本のバイクに対して熱烈なファンがいるのが伝わってきます。それもそのはず、日本のバイクには名車と呼ばれるものがいくつかある中、ハヤブサもその一台で、海外にも根強いファンがいます。ハヤブサが世に登場したのは1999年、まさにスピードを極めたバイクが数多く登場していた時代でした。ハヤブサは最速マシンブームの真っ只中で、スズキが究極のスポーツバイクをコンセプトとして作り上げた一台なのです。ハヤブサは公道市販車として世界最速の時速 312.6km を記録し、ギネス認定を受けました。レース用のマシンとも互角に走り合えていたそうです。しかしハヤブサが完成してすぐに時代はメガスポーツブームへと変化していきます。メガスポーツ系とは簡単に言えば、スピードだけではなく安定感や走行感覚も重視したもの。そこでスズキは最速を名乗りつつ、メガスポーツにも対抗できるバイクを目指してハヤブサの改良を続けました。数回のモデルチェンジを経た結果、今でもハヤブサはハイパワーで高速かつ機能性と高耐久性を誇るバイクとして多くのライダーから人気を集めています。ハヤブサの魅力はいくつもあるものの、特筆すべきはやはりその加速性能と最高速です。一般の公道では持て余すほどのパワーと最高速を持つことから、最速マシンを乗りこなす際の優越感は非常に大きなものだと言えます。また速度と耐久性を考慮して設計されたハヤブサは、角のない滑らかで美しいフォルムが魅力です。前後左右どこから見ても曲線美とまとまりのある車体なので、年齢性別問わず乗りやすいのもいいですね。さらに車体にデザインされたハヤブサの文字は、バイクに馴染みがない方からしても思わず注目してしまうようなインパクトがあります。実際ハヤブサに乗っているとバイク好きはもちろんのこと、バイクに詳しくない人からもすごいバイクですねと声をかけられることも多いそうです。ハヤブサは性能やデザイン、知名度などあらゆる面で優越感を与えてくれる一台で、スズキの傑作と言ってもいいでしょう。
海外にもファンが多いのにも納得できます。もちろん海外で人気なのはハヤブサだけではありません。ホンダ、ヤマハ、スズキ、カワサキは世界4大メーカーとして海外でも大きなシェアを獲得しています。例えばオートバイの世界最大見本市と言われるイタリアのミラノショーでは日本メーカーのブースがとても広く確保されており、非常に多くの人が集まるそうです。現地に住むイタリア人曰く、安全性や信頼性が高い日本製バイクは人気ですが、価格のせいでなかなか手が出せない憧れの存在なんだとか。さらにあの韓国でも近年日本のバイクの販売数が急激に伸びています。国土交通部の二輪自動車登録台数は2012年に200万台に達して以降、年1万台ペースで増えていました。ところが2020年には前年より5万2000台余り多い228万9000台に急増しています。そして増加したバイクの多くが輸入車で、中でもホンダ、ヤマハ、スズキのシェアが拡大しているのです。日本製品不買運動に続くコロナ禍でトヨタとレクサスが苦戦を強いられ、日産が撤退を余儀なくされました。そんな中、ホンダコリアを支えているのが二輪車なんですね。韓国におけるバイクは商用利用が主流です。日本でも近年 Uber Eats をはじめとする配達サービスが普及してきましたよね。韓国は以前からこのようなペダル、配達文化が発達しており、オンラインで注文するとあらゆる料理や食材が配達されます。このような配達に使われる商用バイクは日本製が 80% を占めているそうです。さらに新型コロナウイルスの影響で在宅勤務が拡大し、政府が外食を制限すると配達需要が急増。配達代行各社がライダーを募集して、就職できない若者や収入が激減した自営業者、残業や会食がなくなって時間ができた会社員などが登録しました。これに伴い商用バイクの需要も急増しているのです。もちろん韓国製のバイクを使ってもいいのですが、韓国製バイクは登録から2年を過ぎると市場価値がほとんどなくなってしまうそう。一方輸入バイク、特に日本製のバイクなら相応の値段で売却できます。日本製は韓国製より高額ですが、燃費、維持費、数年後の売却額など実質的な負担が小さく、人気が高まっているようです。このほか通勤用に日本製商用バイクを購入する人たちも出てきました。もともと韓国は首都圏などに坂が多く、早くから低運賃のバス路線が発達したこともあり、自転車やバイクは市民の足としてあまり定着していません。しかしコロナ禍で他人との接触を避けるために、通勤手段を電車、バスからオートバイに切り替える人が増え、燃費が良く耐久性が高い日本製バイクが選ばれるようになってきました。日本は嫌いでも日本製を使わざるを得ないというのが韓国の実情なんですね。そんな日本製バイクをライバル視しつつ全く太刀打ちできていない国があります。それが中国です。中国メディアはたびたび日本製バイクの世界的な人気を取り上げては悔しがっています。例えばあるメディアは、バイクだらけのベトナム市街地ではなぜ日本製のバイクしか見かけないのかと題する記事を掲載しました。実はベトナムは道路がバイクで埋め尽くされるほどのバイク王国です。その市場はホンダ、ヤマハ、スズキという日本企業のほか、台湾系の三洋工業、そしてイタリアのピアジオという5社がシェアのほぼ全てを抑えています。中でもホンダの人気が強く、2019年にはシェアの 79% を獲得しました。ベトナムと古代から密接な交流があり、現代においてもビジネスや旅行などで強いつながりを持つ中国としては、この結果に納得できないのでしょう。記事では、なぜベトナムでは日本製バイクが売れ、中国製バイクが売れないのかを詳しく分析しています。その答えとして挙げられたのが、値下げ競争に伴う信頼失墜です。
1990年代から2000年代初頭にかけて、中国はいち早くベトナムのバイク市場に参入しました。実は当時の中国製バイクはコストパフォーマンスの良さからベトナム人消費者にも強く支持されていたんです。ところが多くの中国メーカーが参入するにつれて値下げ競争が始まると、それに伴い品質も下げざるを得ない状況に。その結果、中国製バイクの欠陥に起因する交通事故が多発し、中国製バイクのブランド力と評価は急速に低下したのです。そして価格は高くても品質が良く安全な日本製バイクに人気が移ったと記事は説明しました。このような日本と中国のバイクの差を分析する記事は他にも数多く存在し、ある記事は日本のバイクは中国の30年先を行っているとまで述べているのです。これほど大きな差がついた原因について、別の記事では次のように分析しています。日中両国ともバイクの生産を始めたのは20世紀中頃ですが、日本は当初より自主開発に力を注いだのに対して、中国は外国産バイクの模倣に終始していました。世界を代表する日本のバイクメーカーであるホンダは、1949年に自社開発の第1号モデルであるドリーム D 型の生産に成功。一方、同年の中国はちょうど中華人民共和国の建国宣言が行われたところでした。ほどなくバイクの生産に着手した中国は、まずドイツセンダップの KS500 を模倣、さらにチェコやイギリスのバイクを次々とコピーしていきます。結局のところ中国には単独でバイクを作れる技術はなく、記事も中国のバイク発展史を紐解くと、実はパクリの歴史なのであると評しました。次に、中国のバイクメーカーは目先の利益ばかりを追求する傾向があったと指摘しています。これは先ほども紹介したベトナムでの値下げ競争がいい例ですね。かつては東南アジアで 80% 以上のシェアを確保していたのに、今や低品質な劣悪品というレッテルを貼られてしまっていると記事は中国ブランドの現状を紹介しています。その背景には、ちょっとお金が儲かるとすぐに不動産など別の事業に手を出し、本業であるバイクの技術向上をおろそかにしてしまうという中国企業の悪癖があるとも述べました。これはバイクに限らず様々な業種に共通して言えることかもしれませんね。近年東南アジアでは電動バイクも注目されており、ホンダを含む多くの主要メーカーがこの市場に参入を始めています。中国が過去の教訓を生かし、ものづくりへの態度を改めない限り、この分野でも日本の独り勝ちになりそうですね。レースの結果は予想通りだったね。ハーレー・ダビッドソンにはハヤブサと競合できるバイクは一台もないよ。まあこれはリンゴと梨を比較するようなもので何の意味もないことだけど、バイク好きの俺としては、日本人という存在をこの世界に用意してくれたことについて神に感謝したいくらいだ。日本人は俺たち外国人に敬意を払ってくれるし、だからこっちも敬意を払いたくなる。僕はいろんなメーカーで部品管理をしていて、10万マイル、約16万キロ以上走ったホンダのバイクと同じ距離を走った BMW のバイクをそれぞれ何台も見てきた。だけどやっぱり信頼性では日本製がトップだったよ。自分はホンダ、弟はヤマハに乗っている。弟のヤマハは事故に遭うまではノートラブルだった。個人的に日本のビッグフォー以外のバイクは買う気にならない。サービスも最高だし、修理も簡単にできる。1960年代末期から世界の頂点に達した日本のバイク界は、続く70年から80年代にかけて数えきれないほど多くのライダーたちを生み出しました。このオートバイの黄金時代に誕生したマシンの中には、中古車市場で思いもよらぬプレミアム価格で取引されているお宝マシンもあるんです。
例えば川崎の900スーパー4通称 Z1 は北米で1,895ドル、当時の為替相場で約57万1,500円で販売されていましたが、現在の中古車相場は少なくとも300万円、初期型で希少性が高く状態のいいものであれば600万円を超えるとも言われています。当時の10倍以上とはすごいですよね。他にもホンダの CB1100R や CBX400F など価格が高騰している国産バイクはたくさんあります。もし古いバイクが家に眠っているなら思わぬお宝になるかもしれませんよ。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。もしよろしければ皆さんのご意見や感想をコメント欄へお寄せください。またよかったら高評価ボタン、シェアしていただけると嬉しいです。それでは次回の動画をお待ちください。